亀岡です。本日は台風接近伴い花園園部間において徐行運転をしております。そのため各駅の到着時間が遅れます。ご迷惑をおかけいたします。また園部園福知山方面は全列車運転を見合わせております。ご注意ください。繰り返しお知らせいたします。本日は台風接近伴い花園園部間において徐行運転をしております。そのため各駅の到着が遅れます。また園部園福知山方面の列車は全列車運転を見合わせております。ご注意ください。ご迷惑をおかけいたします。まもなく亀岡です。お出口は左側です。本日は列車の到着が遅れましたことをお詫び申し上げます。